こんにちは、あーです。今回はグリーンマックス製のキット、クモハ51を組み立てていきます。開封した製品は着色済みのエコノミーキットです。今回はクモハ51を動力車として組み立てていきます。今回は動力の準備とボディの仕上げまでをお届けします。動画は2回に分けてお届けします。まずはキットの内容をチェックしていきます。動力車とするため床板などの使用しないパーツもあります。動力ユニットはグリーンマックスの純正品を使用します。では作業開始。組み立て前に細かい箇所の塗装を行います。まずはテールライトにガンダムマーカーで赤を入れていきます。成型色足すブドウ2号塗装のみの状態から印象が変わりましたね。そして次に全面貫通扉にホロを取り付けます。先にホロを取り付けましたが、この後の作業と順序は入れ替えた方が良かったです。ホロは取り付けた後、裏面からタミヤの流し込みセメント緑キャップを流します。ホロの取り付け箇所には隙間が残っていることがあります。今回は室内灯を組み込むため、隙間があると光漏れが発生します。そのため、ホロの取り付け箇所の裏面にアルミテープを貼って遮光します。続いてボディの H ゴムをグレーで塗装していきます。爪楊枝の先に塗料をつけて H ゴムの筆を撫でるように塗装します。前面パーツはホロが邪魔で塗りにくかったため、ホロ取り付け前の塗装がベターだと思います。窓ガラスパーツを取り付けた後はガラスパーツに塗料が付着するリスクがあるので、H ゴムや窓サッシ塗装は先に済ませましょう。H ゴムの塗装を終えた状態です。細い箇所の手塗りはどうしても粗くなってしまいますね。続いて窓ガラスパーツを取り付けていきます。クモハ51は横全体に1枚のプラ板を直接貼り付けることが可能です。車両によっては扉の箇所が内側に段差がある場合があります。その場合は段差の箇所でプラ板をカットして貼っていきましょう。プラ板はクラフトボンドで接着していきます。以前はタミヤの流し込みセメントで接着していました。しかし透明プラ板の接着には向いておらず簡単に外れます。そこでクラフトボンドでの接着に切り替えました。半流線形の前面は窓ガラスパーツの接着が厄介です。ボンドが乾燥して接着できるまでクリップで固定しておきます。前面の窓ガラスの固定が完了したので次の作業へと進みます。次は屋根の加工を進めます。切り出した箇所や成形のバリを処理していきます。ベンチレーターを差し込む箇所の穴開けを行います。屋根裏には穴開けのガイドがあります。説明書記載の穴開け間隔とガイドが一致しています。車両によってはガイド位置が異なるため確認は必要です。ベンチレーター用の穴は 2mm ですが、まずは 1mm の穴を開けます。次は 1.5mm のドリルバーで穴を広げていきます。最後に 2mm のドリルバーの電動ドリルで穴を開けます。穴開けを終えたら塗装を行います。塗
装にはガンダムマーカーのグレーを使用します。ガンダムマーカー対応のエアブラシを使用していきます。手軽に塗装ができるのでガンダムマーカーのエアブラシは便利ですね。パンタ周りはダークグレーで汚しておきます。次はベンチレーターを切り出してヤスリ掛けを進めます。処理したベンチレーターを屋根に取り付けていきます。ベンチレーターは裏側から流し込みセメントで固定しておきます。続いてランボードをタミヤのセメント白キャップで固定します。次はボディの加工を行います。動力ユニットに合わせてみるとボディ内側のガイドが不要なことが分かります。まずはこのガイドをカットしてしまいましょう。ニッパーで大雑把に切り落としていきます。カットするのは車内側になるので見た目は度外視で作業します。ニッパーでガイドを切り落とした後、ヤスリ掛けしておきます。ボディには後で動力ユニットに合わせたガイドを作成します。動力ユニット側は車端部が切り妻となる側の床板をカットします。撮影から切れてしまいましたが先端部の丸みを落としています。動力ユニットのガイドに引っかかるようなガイドをボディに増設します。動力ユニットのガイドに引っかかる高さに 1mm プラ棒を接着します。窓の少し下あたりが接着の目安となる位置です。プラ棒の接着にはタミヤの流し込みセメントを使用します。プラ棒接着後のボディがこんな感じになります。プラ棒が動力ユニットのガイドに乗って固定できる形となります。次は動力車の台車枠を取り付けていきます。別売りの動力車用の台車枠床下パーツセットを使用します。旧型黒電用のパーツセットで DT12、DT13、DT14 が含まれています。クモハ51には DT13 を使用します。他の台車枠は保管しておきます。動力に台車枠を取り付けます。接着剤は使用しません。続いてアーノルドカプラーを加藤カプラー M に交換します。台車下からカプラー受けを取り外します。アーノルドカプラーを外し加藤カプラー M を取り付けます。カプラー受けを戻して交換完了です。続いて動力ユニットに床下機器を取り付けます。床下機器はタミヤのセメント白キャップで接着します。次はボディを組んで箱型にしていきます。仮組みをして接着面を確認しておきます。ボディの接着にはタミヤのセメント白キャップを使用します。少量のセメントを塗布して側面と前面を L 字型に接着していきます。同様にもう一方の側面とつま面を L 字型に接着します。2組の L 字型のボディを組み合わせて箱型にします。接着箇所の補強には流し込み用セメント緑キャップを使います。これでボディがようやく形になってきました。ここで接着箇所の乾燥待ちとなり、動画も今回はここまでです。コモハ51の組み立て動画前編のご視聴ありがとうございました。
後半で完成までをお届けしますので、次回もぜひご視聴ください。